火花を放つ。向かってくる爪の木は駆け巡る相馬と逃げ場はなくて迫り来る影を読み取られつつその距離を近づける。生涯最後となろう言葉はこんなことになるのに、あの嵐の夜に出会うのではなかった。なぜこのようなことが起こってしまったのか、時を遡る。危機的と言えるこの状況に対しあえて言おう、これは恋物語なのである。そう、全ての始まりはこの夜より始まった。六条あり、ライア改め、参ります。夜に背中は共にとはなり。はい、ジーゾー自身の恋物語はいかがでしたでしょうか。それでは見てくださった皆様に、えい、ありがとうございました。なおれ、どうもありがとうございました。